はい、続きまして、奈良須田高校さんの方、準備をお願いします。スキル43ですので、サイコロを1回振る必要があります。奈良須田区さんのサイコロを振ります。6です。はい、6が出ました。一番遠くの場所にワークが置かれます。遠くといっても難しい意味での遠くではないですね。どこに置かれてもあんまり変わらない気がします。難易度はほぼ一緒です。はい、奈良須田区さんの番ですけども、練習をされています。ロボカップジャパンオープン2020ロジスティックスリーグ、今日は決勝戦を行っています。第2試合の2番目の奈良須田区さんの順番です。一番端に置かれたワークをつかんで、レーンの上に持っていく、そういう課題です。何やら元気よく動き出しましたね。ちょっと現場がみんなでドッキリしてました。電源ケーブルつないだままやっていたので、慌てて電源を抜きましたが、今アームの方がね、電源落ちましたので、ちょっとセットアップですね、準備をしています。
はい、現在奈良須田高校さんが、練習をされています。はい、ロボカップジャパンオープン2020ロジスティックスリーグ龍谷大学瀬田学舎からお送りしています。現在第2試合の2番目ですね、奈良須田子さんが、調整セットアップをしています。奈良須田子さんが選んだのはスキル43番です。グリッピング、端の課題ですね。棚の上、一番端っこに置かれたワークを掴んでレーンに持っていくという課題です。おっと、ぶつかったかな？
ワークにチョップをかました感じですね。時間どれぐらいかかりますか？ちなみにこれは世界大会の、ロジスティックスリーグの要素技術を抜き出した大会になっています。今回ね、各チーム自分とこで使ってる作業台をね、対象にやってますが、世界大会行くとこれが14台フィールド上にあります。それら全部に対応できないと本当はいけないわけです。はい、現在奈良須作さんが、スキルに挑戦されています。スキルの43番にチャレンジされています。台の上にワークが置かれています。
それをつかんでレーンに置く課題です。ワークの置く場所はランダムで決まりますが、チーム、ロボットはそれを知っている状態から始まります。世界大会ですとね、この棚の上3つ全部ね、最初置いてあるんですね。で、自分がどのワーク取りたいか考えて取っていくことになります。1回取っちゃうとね、なくなりますので、2個目3個目を次取らなきゃいけないとなるわけです。はい、ワークをつかみ上げてレーンの方に置いたら完了です。で、位置合わせですね。横に行きます。結構激しい動きしますね。何やら勘違いしてセンサーなくなっちゃった感じがします。はい、そろそろ奈良須坂さん持ち時間なくなってきますので、本番の方の準備をね、進めていってください。今チームの方から現地スタッフにメールでプログラムが送られてきました。それをね、こちらでロボットの中にアップロードするという形をとっています。はい、ロボットが初期位置ですね、最初の場所に移動されます。はい、では時間になりましたので、奈良須坂さん本番の動作をお願いします。はい、現地スタッフがプログラムスタートのボタンを押しました。ロボットが前に進んで、まずワークを取りに行きます。はい、右あのワークの方に近づいていきました。アームはね、連想ウェーブさんのコボッタというアームを使っています。あれ、行き過ぎちゃった。下は、フェストのロボティーノという移動式ロボットを使っていますが、移動の方がちょっと横に行き過ぎちゃったかなという感じです。はい、では、奈良須坂さんの方、これで、終わりとします。ありがとうございました。